295の30の19インチです。ツルツルですね。あんまり動画では伝わりにくいんですけど、かなりぶっといタイヤです。してますよ。あれやね、パパは思いの感じやね。あ、まあ、オーラ。はい、最後やったら、もうちょっと下がるかな。はい、終わってから。